7日土曜日、王様のブランチ司会の谷原章介です。春は出会いの季節ということでですね、今日から一緒にこの番組を盛り上げてくれる新たな MC の方をご紹介したいと思います。元カリアユイカさんです。もうあのいきなりで申し上げるゆいかちゃんでいいですか？はい、呼んでください。よろしくお願いします。じゃあ僕の方は翔介でよろしくお願いいたします。ちょっと近すぎました。あなたこそ翔介と呼んでくれますよね。じゃあ後ほどということで、じゃあ実はゆいかちゃんあれですよね、意気込みを入ってきました。はい、いきます。はい、ゆいかをあいうえお作文にしてみました。ゆいかな、あ、間違えた。愉快な仲間と一生懸命頑張ります。皆様、元カリアユイカです。今日からよろしくお願いいたします。ユイカが確かに愉快だね。愉快な皆さんは、はい、愉快な仲間とお呼びしてすみません、失礼しました。一番愉快な仲間なんですよ、この人が。16年間ここに座らせてもらってよろしくお願いします。そして MC のゆいかちゃんを紹介した後ですね、なんとリポーターにも新たな仲間が加わります。今回はですね、5人加わります。順にご紹介をお願いいたします。どうぞ。はい、早川まりえ、23歳です。特技はロシア語です。ズバスピーチ、よろしくお願いします。皆さん、おはようございます。はじめまして、アスカ、22歳です。よろしくお願いいたします。はじめまして、小川桃江、21歳です。特技はマジュアル語で、コーラスをすることです。よろしくお願いします。はじめまして、カレン、21歳です。特技は、徹夜です。おはようございます。はじめまして、竹内かな子、21歳です。特技は円盤投げです。よろしくお願いします。さあ、そして今週の2曲は、あきえちゃん、そしてひとみちゃんです。はい、おはようございます。お願いいたします。なんか先輩としたことでしたっけ？アドバイスですね。新リポーターの皆さん、ロケはスポーツ、リポートは心だから、協力を持って。何か格言みたいに言ってますけど、はい、リポーターは女の子ですから、うん、この一番上の鈴木昭恵選手さんをいかに、この通り曲が鍵ですね。これもないけど軽いのも好きなんです。おかずにもポイントです。さあ、じゃあ今日からこのメンバーみんなでお届けしますので、どうかどうかよろしくお願いいたします。お願いします。